ただいま、トリシャ。エドワードが、親父って呼んでくれたんだ。クソがついてたんだけどな。人より長く生き続けるなんて、しんどいことばかりだと思ってた。だけど、君や息子たちに会えて、生きててよかったと。心から思えるようになった。充実した人生だった。そうさ、十分だ。ありがとう、トリシャ。でもやっぱり死にたくねえって思っちゃうな。本当俺ってしょうがねえな。タイム、なんだい、帰ってたのかい。バカタレが、なんて幸せそうな顔して死んでんだい。やっと見つけた新しい朝は、月日が邪魔をする。向かう先は次じゃなくて次ばかり追いかけた。鳴りやまない寄せない想い出たちは許してくれそうにもない。そろそろ肩は手探り疲れた僕を肩をかここで落ちる。雨はいつかやむのでしょうか。